スピーディーモード。目が映像回線がやられた。何これ、ここは。その時の私は何も知りませんでした。誰が襲ってきたのか、私が見たものは何だったのか。ここは桜ママ、守るパパ、みんないないの？もしここが仮想空間で、実際の世界にはもう誰も住んでなくて。あなたは私？明日の守る。ここは一体。それでもあなたは進めない。足が動かない。どうしてこんな。今のは夢？ AI であるはずの私が夢なんて。桜ママ。何？私、故障かも。まあ、どうしたの？あのね、せつな君と話してた時にね、急に胸が痛くなって。胸が？どんな風に？なんかこう締め付けられるみたいに、キューンって。まあ、カレン。桜ママ？あなた、カレンが、カレンが。それにカレン、あなた、声が、ちょっと変かな。そうじゃないわ、それでいいの。ああ、神様、カレンが本当の自分の声を手に入れ始めている。それだけじゃないの。この間、とっても失礼な子に襲われた時に、一瞬変な景色が見えたの。何にもない世界。あれって、もうしょうがないわね。パパのいたずら。守るパパの？そう、ああいう世界に憧れてるの。やめてって言ったのに、カレンの網膜に映るように設定しちゃったの。あいつにも世界の終わりを経験させるんだって。冗談でもやめてって言ったのに。もう大丈夫、消去しといたから。見えることはないわ。そう、おかしいと思いました。パパは誰よりも優しい人。あんなすさんだ世界に憧れるはずがない。でもママも見えすいた嘘を絶対につかない人。私は頭の中がぐるぐる回るのを感じていました。あなた、そうか、見えてしまったか。こんなに早く襲われるなんて。あの AI を作った科学者は私たちと真逆の考えだったからな。奴らにとってカレンは外敵でしかない。とにかく目の回路周辺は防御を厚くしておいたわ。ああ、まだこの景色の理由をあの子に知られるわけにはいかんからな。でも恋が芽生えたみたい、カレンにも。それに声も一つずつ手に入れてるんだ。ただこんな世界で辛いな。いいえ、あの子こそ、こんな世界だからこそよ。あの子こそが未来への望みなの。そうだな、カレンと名付けた理由だものな。その時の私は何にも知りませんでした。ママとパパの本当の思いも、私がカレンと名付けられた本当の理由も。今回は私はお休み。私の正体？言ってなかったっけ？私は殲滅用最終兵器。うん、 AI よ。この地球に害悪しかない、己が欲望にだけ正直で何の反省も正義もない人類を殲滅するために作られたの。長いこと対象がいなかったんだけど
面白いおもちゃを見つけたってわけ。次回お楽しみに。今度こそあの子の息の根を止めてあげるわ。あら、じゃあ次回配信は最終回？